皆さんおはようございます。すいません、初めて来た人ね、牧師がいない中で今日はですね、ノブ先生がいらっしゃらないので、自分が、言葉を、言いたいと思います。まず最初にお祈りをしていきたいと思います。愛する神様、主よ、ノブ先生はこの世でご利用されています。どうぞ主が聖霊を満たし、先生を大胆にお使いください。また、この大地では小さいものにしています。どうぞこのものが語るのではなく、主よあなたが語ってください。お願いします。この時を感謝し、イエス様の皆でお願いいたします。アメン。ですね、今回ですね、自分はいろんなことを考えてたんですけど、このですね、チャンスに何を語ろうかなと思ったときに、うちの教会において、大きな出来事がありましたよね。去年から今年にかけて、まず最初には皆さんご存知のように、杉村先生がですね、去年いっぱいで、引退されて、アーバイの方に専念するという形になって、それと同時に、坂上牧師が、私たちのノブ先生が、1月初めからですね、この教会で公開をされました。8ヶ月が過ぎたんですけど、なんていうか最初の方はですね、ほら礼拝の仕方とかそういう流れとかもなかなかちょっとねギクシャクしたりとかしてたんですけど、もう本当に今ではですね、先生本当に何年この教会でやってるんですかっていうぐらいですね、もう慣れたような感じで、僕たちも自然にですね、先生の礼拝がなんかもうずっと聞いてるような形で、流れ的には本当にもう違和感なく、今本当に毎週ね、面白い話を聞けるのかと、御言葉が聞けるのかと思い、ワクワクしながらですね、教会生活を送るという形に、なっています。今回ですね、そのことを語るともう時間がないので、いろんなことを言いたいんですけど、今回ですね、それとは別に自分の心の中にすごくこの教会において、ですね、変わったというか、去年から今年にかけて自分が思わされたことはですね、この教会で役員をされておられた大谷兄弟に、されました、深井兄弟、それから深川兄弟、本当に自分がですね来た当時、この教会に来た時に役員をされててですね、第一線でこの教会を牧師と共に支えて、この教会を、導いてこられた、役員のその俗に長老と言われる、本当に信仰的にもまた、ね、人間的にも本当に自分たちの見本になるような、方々を、が、繰り返しされてきました。今自分役員この教会で、させていただいていますけど、本当にその方々のような、役員ができてるかなと思いながらですね、今も、やらせていただいています。今日はですね、別にその3人の方を語るわけではなく、どう評価するでもなく、その思い出をですね、少しずつ皆さんとシェアして、今回与えた御言葉をですね、皆さんとちょっとシェアしたいと思います。まず大谷兄弟ですね。大谷兄弟は我が家ではですね、うちの奥さんといつもエジソン大谷と呼んでましていろんなことを開発するというか、いろんなことをですね、見つけては無駄にですねあるんですけど、一層ですねたくさん積んであるやつがあれもですね、大谷さんが設計から全部して自分で作って、そういうことをされたりとか、本当にいろんなアイデアマンで、もちろん仕事の上でも特許を取られるような仕事をされていましたからそうなんですけど、本当にそういう方でもですね、僕はもう大谷さんはですね年変わらずに、僕たちがまだ若かりし青年の頃ですね、青年会というのがありまして、青年会のところで聖書の学びをしてたら、大谷兄弟が来て、ちょっと年だけど青年会いいかなっていう感じで、本当にですね分け隔てなく僕たちと接してくださって、で
大谷兄弟一度ですね証しをされた時に、その時に奥様と子供さんが乗っている車が交通事故に遭って、その時に神様に守られてみんなが無事だった、こととか、あとですね年収があってなんかちょっと大変な時も皆さんに祈ってください。本当になんていうのかな、もう神様に委ねてですね歩いておられる、兄弟でした。大谷兄弟がですねちょうど病院を退院される時にですね周さんと僕がですね病院に行って、これからホスピスケアに入るということで行った時にそこででもですねやっぱり自分たちが祈るんじゃなくて自分たち祈りに行ったんですよね。だけどその時にも大谷兄弟が、僕たちのためにまた教会のために祈ってくださいました。でそういう状態で家に帰られてでしばらくして召されたんですけど、その召される時にですね、自分は今でもすごく鮮明に覚えているんですが、その時にちょうど杉村牧師は日本に行っておられたんですよね。で連絡がちょうどね来てくれなんだかんだ言ってる時に連絡がつかないで、それで自分のところに連絡がありまして、でどうしようかなでまず、僕はね個人的にも娘さんも息子さんも知ってますから、彼らの携帯に電話してみようと思って娘さんに電話したけど、おそらくジョイは仕事中だったんでしょうね。留守電に残して、でもね息子さんはどうかな、彼も仕事中かなと思って、ダメ元じゃないけど、とりあえず連絡を残そうと思って、連絡したんですけど、で電話したらですね「おタカさん」って言って「もうニク今お父さんと連絡取りたいんだけど」って言ったらその時に彼がですね「お父さん隣にいるよ」って言われてと思って、というのも僕は全然彼が一緒に杉村牧師と一緒に日本に行ってることを全然知らなかったんで、それで僕もびっくりして、実はこういう状態なんでちょっと話させてくれって言ったら杉村牧師が出てきて、でそれで話をして、で杉村牧師が折り返しすぐに小谷兄弟の家に電話したらちょうど、間に合って小谷兄弟がちょうど召される時に杉村牧師からの電話が、日本の牧師にあったという、その話を後から聞いた時に神様に本当に愛されていた兄弟だなと思って、奇跡というか、それを感じさせられました。ですね、鵜飼兄弟は、鵜飼兄弟の時はメモリアルの時でもですね、私この前で話したんですけど、本当に趣味がたくさんあって、ゴルフだスキーだ、スリランカのですね、姉妹ご主人と一緒にね行った時には本当船乗りかなと思うぐらい動いておられて、本当に何にしても本当に楽しんで喜んで、されていた兄弟でした。また教会ではですね本当に建築の仕事をされてたんで、この街道が立つそのことに対して本当にいろんなことに、労されてですね、でまた立った後もちょこちょこっとねいろんなことがあったら、直したり、したりおられました。本当に教会には、この間も言いましたように最後の時ですね、皆さん来てくださいって言われたんで、うちの奥さんと2人でですね、兄弟にしようという形で行った時にですね、僕ら兄弟にですね、もうずっといる間にずっと手握られてて、本当にこの間も言いましたけど、こんなに長いこと手握られてるのうちの奥さん以外には初めてじゃないかというぐらいですね、ずっと握られててですね、その時に、兄弟は教会をよろしく頼みますと、新しく加えた、高木村牧師をですね支えて教会をですね、また牧会を、よろしくお願いしますという形でですね、本当に、最後に、鵜飼兄弟がですねそういうふうに言われて、自分が何ていうのかな役員やってて、自分がやってる役員をもう一度ですね、本当に、見つめ直して、教会のために頑張ろうという思いにさせられました。
でそして何よりもその時に思ったのが、クリスチャンでよかったなと。でなぜ思ったかと言いますと、その時に向井兄弟は本当に主の身元に行く準備ができていますという言葉に、自分もその場ではですね、お別れの時の中かなと思いながらも、また天国で会いましょうと言えるそういうクリスチャンのその自分に置かれている現状、また歩んでいるその道を思う時に、よかったなと、また本当に励まされたなと思いました。馬場兄弟ですけど、皆さんよくご存知だと思います。馬場兄弟は、本当に自分の聖書クラスを持っておられて、いい言葉の方でした。本当に僕たちには、真似できないほど勉強されてて、それをですね、ことあるごとに私たちにシェアしてくださり、馬場兄弟の経歴を聞いていますと、もう本当にびっくりするような、僕葬儀の時聞いてて、わあこんな人とあんな気軽に喋ってたんだなと思いましたけど、その中で僕思ったのは、やっぱり結婚された当初にですね、仕事のありの中で、教会で勉強されてですね、夜はお弁当2つ持って、昼は仕事のお弁当、夜は、その聖書学校に行くためのディナーを持ってですね、食べてその聖書学校に来られた、それほど本当に神様の御言葉に歩んでこられた兄弟だと思います。でですね、本当にそういう兄弟の歩み、その信仰のそういうところを聞かされてですね、まだ新たに兄弟は本当に信仰の方だったなと思いました。そういう時にもですね、たくさん僕しか来ると思わなかったですけど、本当に牧師の先生方もいらっしゃって、本当によく言われますけど、最後の葬儀もその時も伝道だとよく言われますが、本当にまさしく伝道の時だなと思います。自分たちはですね、こうやって、信仰の先輩、他にもですね、僕が来た頃から召されたいろんな方いらっしゃいます。先生もそうですし、いろんな方を見てですね、自分たちはそうだな、こういう歩むべきかなと。どうしてもですね、聖書を読んで学んでるんですけど、その時に聖書から受け取り方と、実際に自分が見てですね、2000年前の弟子の人たちのと同じですよね。イエス様を見て、自分もイエス様を取ってイエス様を見てやったら、イエス様を見ながらやったら聖書の御言葉がもっと入るのにと思うんですけど、でもそれはできないですよね。でもその、イエス様を見ながら歩むようにして、やっぱり信仰の先輩であったり、そういう人たちを見てですね、そこからその歩みから、学べるものもたくさんあると思うんですよね。で、今日の御言葉なんですけど、主の道を、ヨハネによる福音書の14の6、これすごい有名なところなんですよね。だからもうこのところからいろんな方が、メッセージを語っておられますけど、私は道であり真理であり命でありとあります。本当にイエス様が道です、真理です、命です。もう本当言葉の通りです。分かりやすい、聖書の箇所です。イエス様は私が道であると言われました。道ですから、自分たちの頑張りや努力やなんかで掴み取るんじゃないんですよね。ただ本当道ですから、従ってそこを選んで歩いていくんです。キリスト教クリスチャンと呼ばれて、私たち今呼んでいますけど、弟子たちが宣教活動を始めた頃、信者たちはこの道に従う者と呼んでおられました。まさに自分たちはそのイエス様に従う者、この道に従う者と、呼ばれたように、自分たちもイエス様を思い、その道を歩んでいければいいかなと思います。どの道かと言いますと、主イエス・キリストの道です。たまにですね、自分もそうなんですけど、間違いをします。自分はですね、いろんなところで皆さんもそうなんですけど、道ですからいろんな、どういうふうに行くかっていうのを考えるときにですね、自
分たちは自分たちの思いでこう行こうというその道を見つけてですね、その後にイエス様、私こう行きたいんですけどよろしくお願いしますそれちょっとちゃうやろと言ってでもそうしがちな自分がいるんですよね。なんか結構自分の今のいろんな状況を考えて自分こうしたいんやと思って自分がこうしたいと思いが神様の思いと思って行っちゃうじゃなくて、やっぱり自分が何かしようと思った時にはまず最初に静まってイエス様、今の状況はこうです、私はどうしたらいいでしょうなんですよね。それを僕たちはイエス様は私はこうしたいんですけどどうでしょうって言ってしまうから、やっぱりこういろんなところでその大変な思いが出てきたりすると思うんですよ。だからその時に自分たちが選んだ道がうまくいくようにというよりも、やっぱりまず最初に静まって、イエス様自分止まってますと、行き詰まってます、例えば新しいことにチャレンジしたい、いろんなところがあると思うんですよね。その時ですね、まず最初にイエス様、神様と神様の前に出て、私の行く道はどうでしょう、まず最初に祈ってですね、与えてくださいと祈って言ってる時に、やっぱり御言葉が与えられて、じゃあこっちがいいんじゃないかという、そういうふうな、なんて導きを与えられてですね、そっちに行くんじゃないかなと思うんですよね。本当にそこを間違うと、やっぱりこう先行っちゃって後からイエス様よろしくじゃなくて、やっぱりイエス様よろしくお願いしますで示された道を、ただ本当にそこには自分たちがこれがこうしたからどうのこうのじゃなくて、イエス様が示された道を、時には本当に行きたくない道を示されるかもしれません。その時にもですね、聖書を書いてますよね。必ずイエス様が共に歩いてくださって、その道をずっと導いてくださる、それを確信してですね、行くというのはなかなか難しいですけど、それも、いつもそういうふうにしてやっているとですね、自然と自分の中でですね、できるようになってくると思います。イエス・キリストという道を歩く、それは一つには主イエスが歩まれた足跡を歩むということです。今ここにイエス様がおられたら、先ほど言いましたようにですね、2000年前自分が書いたと思って、そこにイエス様がおったらどうされるんだろうかなと思いながら考えてですね、イエス様の弟子として歩く、その道を考えてほしいと思います。自分もそうなんですよね。本当にそうなされます。その意味で港を行く、これが、この道に従うということなんです。自分の愛する兄弟たちがですね、その今言いましたようにして歩まれたその歩みを見てますと、まさにそうじゃないかなと思って、その兄弟たちが本当にイエス様の道を歩まれた、それを思わされました。そしてイエス様の道を歩くということはすごいいろんな困難に遭います。でも困難に遭った時に、僕たちは、イエス様がここにいてくださることを示してくださるために困難に遭うんですよね。その示されたところをですね、まっすぐピューと言っちゃうと、何もなかったらやっぱり俺正しかったんかなと思って自分の力になってしまうんですけど、そこで何かがある時にイエス様とで一旦道を決めて、その道を行く時にですね、それで終わりじゃなくて、その時々に、いつも祈って会話しながら、これで大丈夫ですか、これであなたの御心ですかという形を確認しながらですね、歩んでいくというのも大切だと思います。ですね、そしてもう一つの意味でですね、この港を行くっていうことはですね、その次の箇所にありますように、これがこの道を従うことです。自分の愛する兄弟たちと同じようにしてですね、共にですね、その道を歩こうと。もう一つの意味としては、この道というのは誰でも私によらないでは父の身元に行くことはできないとあります。この御言葉にありますように、天に続く道なんですよね。父なる神様に続く道、それは主イエスご自身が通してくださった道です。十字架と復活によって命の道が与えられて、永遠の命の門へと導かれる道です。私たちはこの道を歩むように神様に言われています。
どうぞ皆さんも、本当にですね、この幸いのことにその道を歩めと言われているイエス様に従ってですね、道を歩んでいきたいと思います。そしてこれ言い換えればですね、いつも主がおられる道です。イエス様がところどころにいらっしゃるんですね。私たちと共に歩いてくださるから歩ける道なんですよね。その時にですね、イエス様を抜きにして一人で歩くことは まずあります。祈って求めてその道を行った限りはイエス様は共に歩いてくださいます。兄弟たちを通してですね、主の道に沿って歩む、そういうことをですね、また再認識されたということで、今回は、皆さんとシェアさせていただきました。本当にですね、いつも思わされるんですけど、御言葉を学べば学ぶほど自分ができてないなと、本当に、パウロが言いましたように、自分は本当にもう、なんていうのかな、全然できていないクリスチャンである。本当に自分を認めざるを得ない。本当に御言葉を学べば学ぶほど、おそらく兄弟たちもそうだったと思うんですよね。長い信仰生活の中でいろんな御言葉を得て、そういうことを実感されて、そうしているうちによりイエス様抜きにしては歩めないということを学んでいって、そしてより素直に従っていけるようになるんじゃないかなと思います。ですね、それでは最後にですね、3名の方がそれぞれ残された、御言葉を読んで、最後に自としてシェアしたいと思います。大谷兄弟はですね、本当に有名な、皆さん有名な歌詞なんですけど、詩編23編。主は私の牧者であって、私には乏しいことがない。主は私を緑の牧場に来させ、憩いの右に伴われる。主は私の魂を生き返らせ、皆のために私を正しい道に導かれる。たとえ私は死の影の谷を歩みとも、災いを恐れません。あなたが私と共におられるからです。あなたの無知とあなたの杖を私を慰めます。あなたは私の敵の前で、私の前に縁を設け、私の甲羅に油を注がれます。私の杯は溢れます。私の生きている限りは、必ず恵みと慈しみとが伴うでしょう。私は常しえに主の宮に住むでしょう。開教ヨハネ15章16節。あなた方は私を選んだのではない。私があなた方を選んだのである。そしてあなた方を立てた。それはあなた方が行って実を結ぶ。その実がいつまでも残るためであり、またあなた方が私の名によって父に求めるものは何でも父が与えてくださるためである。兄弟はこれは奥様もおそらく好きだと聞いております。ヨハネによる福音書3の16、これは本当に有名な聖句ですので、神はその一人子をお与えになったほどによう愛される。一人子を信じる者が一人も滅びないで永遠の命を得るためである。一人兄弟たちの、歩まれたその道を思うと、私たち、信仰の継続者としてこの教会、先ほどアナウンスがありましたけど40周年来年あります。これですね、皆さんの、どういうふうな形の40周年になりますか、報告するかまだ、決まっていませんが、おそらく皆さんの証とかをたくさん募ると思います。その時ですね、自分が歩まれた道をですね、シェアしていただいて、またその歩みをですね、私たちと分け合う。まだ信仰の本当に自分なんかまだまだ本当に自力でやっちゃう方なんで、そういう人たちのことです。そういう人たちの、その話を聞きながらですね、また心新たにですね、イエス様、本当にこのものを、お許しください。あなたに従います。本当にもう何もできない。だんだんイエス様に近づけば近づくほどその愛の大きさに、またその偉大さに気づかされて、本当に何もできない自分が思わされると思いますね。そういう時のために御言葉があり、また、周りにいる兄弟姉妹たちがいると思います。ぜひ皆さんも、主の道を選んでですね、
喜んで歩んでいきたいと思います。それではお祈りいたします。愛する天の父なる神様、私たちはあなたに従い、素直にあなたの道を歩んでいけるものとさせてください。主よ、あなたは私たちの牧者であり、そしてまた私たちを導かれる、ものであります。そしてあなたを通してなければ、父の御元に行くことができない。そうです。まさにあなたの道こそが勝利の道であります。私たちは、あなたの道を、従い、これからも歩んでいきます。どうぞ一人一人を聖霊で満たして用いてください。あなたの道を歩むものとして私たちはクリスチャンだと言って、あなたの道に従うその指をください。お願いいたします。今日のこの時を感謝いたします。愛するイエス様に願ってお祈りいたします。アメン。それではではお願いします。皆さん、いいですね、聞く方は。天にまします。我らの父よ、願わくは皆を高めせたまえ、国を光らせたまえ、御心の天になることく地にも下させたまえ、我らの日常の種を今日も与えたまえ、我らの罪を犯す者を我らが許すことく我らの罪をも許したまえ、我らを心に合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄えとは限りなく何のものなればない。はい、それでは、ご着席ください。これにもって閉会させていただきます。以上で終わります。ありがとうございました。